ていいよ。すっごい寝るやん。まじゃあそこ鶴のお家でまいちゃん、まべ、まいちゃん。まいちゃん。まいちゃん、サフィタンは危ないんじゃない？まいちゃん、まい。まいちゃん、おはよう。まいちゃん、まべ、まい。まべ、まいちゃん、まべ、まべ、まべ。まいちゃん、そっちはダメだよ。まべ。パスタの後ろはダメだよ。よし。
また後でね。これからお仕事です。頑張ってください。今日は物見障害を取るんですよね。大丈夫ですかね。あとは耳を全部絶対するとね。ね、なんかあんま見てる感じないね。かわいい。ご飯行く？ご飯行く？ご飯行く人。ご飯行く人。ご飯行く人。ご飯行こう。ひーちゃんご飯。ご飯。